皆さんこんばんは。今日も神宮球場で行われましたヤクルトスワローズ対阪神タイガースの一戦をお伝えするんですが、今日はですねセリーグ3ゲームのうちの2ゲームはデーゲーム、そして、ヤクルト阪神だけがナイトゲームということでですね、昼2時から始まったゲーム、これも見ておりました。すごいゲームをやっておりましたね。巨人と DeNA、結局延長12回、3対2、巨人が勝ちました。ここへのサヨナラホームランということでね、なかなかしぶといゲームでした。これはですね9回の時点で、DeNA が1点リードしてたわけですね、2対1。そして、あと1人というところでサードか柴田のところに転がった頃、柴田がですね1塁へワンバウンド送球、これが悪送球エラーということになって追いつかれたんですね。そして延長12回に、サヨナラ負けしたというね、ジャイアンツはこれ本当に今そんなに点が取れない打線なので、よくこれ勝ったなというゲームになりました。そして一方のカープ、ここはですねドラゴンズとの試合だったんですが、ここも接戦でした。栗と福谷両投手ともに頑張りましたね。2対1でカープが勝った。1点のリードをですね阪、島内、栗林、この3人のリリーフ陣で、なんとか守りきったというね、本当にロースコアの1点差ゲーム、上位チームが2つ勝ったということで、この後に戦うタイガースはですねやっぱり負けられない、どのゲームも負けられないんですけれども、今日のゲームは特にね、1位2位のチームが勝ちましたので、それについていこうということもあります。そういう気持ちで、ちょっとこう見ようと思ってたんですが、さあそのゲームちょっとご覧いただきましょう。このようになりました。はい、また今日もですね初回から、打線が爆発しましたね。まず近本がヒットを打って、そして、中野で送って、森下、大山、佐藤、照、このクリーンナップ3人で、4点、もうあっという間に取ってしまいましたね。森下のレフト前、これをサンタナが、スライディングしに行ったんですけれども、結局これが2塁打になりましたね。そして大山のセンター前で森下が生還、これで2点目。その後佐藤輝明がワンストライク後のスライダーですかね、外寄り、これをまたセンター左へ、ツーランホームラン、鮮やかでした。一気に4点。今日の先発ピッチャーはですねヤクルト高橋奎二ね、いい時と悪い時の差があるよということだったんですが、この初回一気に4点取られたということでね、2回以降に結局5回まで投げるんですが、その間に打たれたヒットはですね内野安打含めて2本しか打たれてないということは、この立ち上がり、この4失点がですね結局もったいなかったなというような感じのゲームになりましたね。一方のタイガースの方はですね才木が先発、才木は安定したピッチングを続けているピッチャー、今までですね21ゲーム投げて11勝3敗、防御率 1.63 と、安定してるんですが、このヤクルト戦、神宮、ここはですねあんまりいい印象がないですね。6ゲーム投げてトータル 2勝1敗、勝ち越してはいます。でも防御率は 2.92、他チームと戦う時よりはちょっとこうしんどいなっていうところだったんですが、今日もゼロに抑えたんですよね。結局は文句言いようはないんです。6回までよく抑えました。逆に本当よく抑えたな。ピンチはですねいろんなところでありましたね。初回ここでまず西川にライトへヒットを打たれましてね、そして2番長岡の時に西川がですね走りかけたんでしょうね、走りかけて一塁ベースに戻った、これを梅野よく見てましたね。一塁へ送球して一塁走者の西川をタッチアウトにした、このワンプレー非常に大きかったですね。4点もリードされてるチームがですね先頭で出たランナーをですねアウトにしてしまう、これはもう流れが、非常に悪くなるなっていう、もう典型的なところでしたね。それで、その後長岡が三振、宮本がレフトフライで結局3人で終わってしまったというね。そして2回、ここは大ピンチだったんです。サンタナヒット、オスナヒット、村上はやっぱり調子が出ません。最後
これはねボールだったと思いますね、どう見てもボールだろうなっていうコース外のボール、これまでストライクに取られてしまうというね、調子のいいバッターが立った時には審判もね案外ストライクってこう手を上げにくいんですが、今の村上はあの球でもストライクって言われるのかっていうようなそんな気がしましたね。これはちょっと村上選手にとってはですねかわいそうなストライク判定でしたけれども、まあ三振ワンアウト、その後の山田ワンワンから甘いまっすぐ、これを三遊間抜いて結局ワンアウトで満塁というね大ピンチだったんですね。ここで 2,3 点取られるとゲームが分からなくなるぞっていう風になっていくところなんですけれども、ここ踏ん張りましたね、中村3ボールまで行ってしまいました。もうね、押し出しやっちゃうのかなと思ったんですが、まっすぐ2球でフルカウントまでして最後もう甘いまっすぐでしたけれども勢いでセカンドフライ、これで2アウト。そして、高橋奎二、まだね、ここは代打出せませんでした。でも高橋頑張ってですね粘ったんですよね。11球目、まっすぐまっすぐまっすぐファウルファウルファウルときて、最後スライダー、これで、サードゴロということになりました。まあ、この回、スワローズが点を取れなかったっていうことでもう流れがそのままタイガースという感じになってしまいましたね。4回にも先頭のサンタナがセンター左へ2塁打したんですけれども、オスナセカンドフライ、村上サードフライ、山田ピッチャーゴロ、点になりません。5回も2アウトから2本ヒット出ましたけれども宮本が三振、そして6回またサンタナ、今日はサンタナヒット3本打ってるんですよね。それも先頭打者でばっかり、このサンタナの3本目はですね右中間あわやホームランかなっていうねフェンス直撃の2塁打、今度はどうかなと思ったんですが、ここも打線ダメでしたね。オスナがレフトフライ、村上も甘いインサイド、これでレフトフライ、そして山田がライトフライ、6回もダメでしたということでしたね、はい。そして、7回からタイガースはリリーフ陣に切り替わりました。昨日は勝ちパターンのリリーフ陣使わなかったのであんまり間を空けるっていうのも良くないねということ、特に桐敷の場合はなんか本人があんまり空けるとやはりその後のゲームでうまくいかないっていうのもあったと思うんで、まあ中1日空くぐらいが一番いいのかな、よく空いても2日、そういう中で投げさせてあげた方が桐敷の場合はいいのかなという気がしますね。ここヒット西川に2塁打1本打たれましたけれども後のバッターをアウトに取りました。そして8回はゲラ、今日も安定してましたね、11球で三者凡退。そして9回は今日は石井が出てきました。岩崎は温存しましたね、先頭打者際どい球でしたけれどもフォアボールを与えてしまった。で7番の大山田ショートゴロでセカンドフォースアウト、最後のバッター中村がセカンドゴロ、463のダブルプレーでゲームセットということになりました。結局終わってみたらですね6対0、大勝したという感じでしたけれども、初回に4点取った後ずっとこうタイガース点が入らない、これなんかねやっぱり4点はリードしてても嫌な流れだったんですよね。まあ、それを払拭してくれたのがちょっと遅いですけれども9回、大山の打ったツーランホームラン、これでなんかね、ちょっとこう溜まってたもんがすっきりした、そういうような感じのツーランホームランでしたね、はい。これでクリーンナップの打点がですね全員60打点に乗りましたね、現在森下が64打点、そして大山が61打点、佐藤輝が63打点、ね、そして、得点圏打率もこの3人プラス近本で1位から4位を占めてるっていうのが今日テレビ見てましたら言っておりました。今のこのタイガースの打線やはり点が入る打線だなっていうのを感じましたね、ここ一番で打ってくれる打線、これはやっぱり頼もしいなという気がしました。勝ちが最近につきました12勝、ね、これの1勝大きいと思います。最多勝も狙えるこの12勝というところですね。そして負けが高橋奎二、9敗目です。ホームランは佐藤輝明13号ツーラン、そして大山の14号ツーランということになってます。今日の MVP、まあ、今日も僕は佐藤輝明にさせていただきました。初回2点取った後のあのツーラン、このツーランがですねもうこれでちょっといけるかなっていうふうに感じさせてくれた、
僕は2点差と3点差の点差、これ意外と大きいと思ってるんですよね。2点差はワンチャンスで追いつくけれども、3点差はなかなかワンチャンスでは追いつかない、一つ失敗があってもですね、そこでまだ考えられる余地ができるということはですね、4点差が開けばですね、最近の状態を考えながらいろんな作戦が立てられるというふうな点差になっていくということでね、4点差にした佐藤輝明のツーラン、これが非常にこのゲームの中では大きかったなということで、MVP にさせていただきました。さあこうなるとですね、現場でやってる選手たちはですね、もう目の前のゲームで一生懸命やる、それしかないと思いますけれども、こう我々みたいにですね、外で見てる人間からするとですね、3チームの動向、これが非常に楽しみになってきます。明日はですね、巨人はメンデス、そして DeNA は吉野という、メンデスは1ゲームしか今シーズン投げてないですね、0勝1敗、9.00 ということになってます。そして吉野も3ゲームしか投げてない、1勝1敗 4.50、明日もこの2人投げてみないとわからないんじゃないかっていうようなね、そういうところですよね。打線だけを考えればやっぱり DeNA が強力だというような印象が強いんですけれども、その DeNA の打線をこのメンデスがどれぐらいの失点で抑えてくれるかっていうところが一番のポイントになっていくかなと思いますね。そして、カープとドラゴンズ、ここはですね、明日は玉村と柳ということになってますね。玉村もなかなかいいピッチャーなんですけれども、柳はですね、この対カープ戦、これ非常に相性がいいんですよね。14イニング投げて無失点。この前広島に行った時にですね、藤井コーチとちょっとゆっくり話をしておりまして、苦手がいろいろいるんですっていう話をしてましてね、高橋ってつくのもあんまり好きじゃない、高橋っていうと高橋奎二、今日投げたピッチャーですね。そして高橋宏と高橋春人、この高橋3人はですね、あんまりいいイメージがないんだという話をしておりまして、その中でもう一人出たのがこの柳だったんですね。柳はどういうわけかカープの打線がうまく点を取ってくれないんですよっていうようなことをですね、言っておりました。そういう点では明日のこの対柳に対してカープ打線がどういうふうに点を取っていけるのか、これも一つ大きな見どころだなと思っております。明日はちょっとですね、時間がずれてますね。広島と中日が13時30分からです。そして巨人と DeNA は14時、そしてヤクルトと阪神は17時ね、お間違いのないようにということです。僕はまた昼間からいろんなチャンネルをこうちょこちょこ変えながらですね、見ていこうかなと思っております。この 2.5 ゲーム差の3チームはですね、これもう本当に見ててドキドキしますね。本当に一つ勝つ負けるで、一喜一憂する、これが野球の醍醐味かなという気がしますね。もう残りゲームがですね、20前後になってきました。この残り少ないゲームをですね、一試合一試合皆さんも楽しんでいただければなと思います。はい、ということで今日のゲームは阪神タイガースがヤクルトスワローズに6対0、才木が苦しみながら6イニングをゼロにしろいで、そして、タイガースの方は初回にクリーンナップが4点、そして、4番大山が最終回にダメ押しのツーランを打って大勝したというゲームになりました。以上です。